はい、皆さんどうもこんにちは。お久しぶりです。小口です。なんかね、自分たちが古い時に走ってた感じに車を作ったっていう話をちらっと聞いたんで、ちょっと日光に見に来ました。なんか懐かしい感じのがあるよね。ちょっと乗らせてもらいます。これはどこまでレプリカしてあるの？外反は 100%。 あれもたまんなくて、もうこんな可愛らしい女の子が乗ってるの？ああ、なんか V-OP のやつも、これも自分で作ったの？あ、作りました。本物があるんですよ。本物あるならいただきたいです、ぜひ。なんかね、やたら見覚えのある車ばっかりなんだけど、君たちは何者なの？一応一世風靡って感じで活動させていただいてて、当時の D1 初期のプロ撮りのレプリカたちを一応集めて、みんなで日光やら三河やらいろんなところを練り歩いて走ろうみたいなチームです。なんか俺が乗ってた車もあるし、あれ上本だよね、上本仕様だよね。なんかすごい懐かしいよね。じゃあそれぞれ1台ずつ見てみましょうか。じゃあまずイタイちゃんの車から。ん？イタイちゃんの車じゃないな、イタイちゃん仕様だな。これはどこまでレプリカしてあるの？外反は 100% です。じゃあ中身はまだ違うってことね。中身は全然違います。一応純正です。当時のイタイちゃんの車、俺もよく覚えてるから、結構かなりクリソツ。で、君はいくつなの？あ、24です。多分走ってる姿は見たことないよね。ないです。あ、作るってなってからもう猛勉強。元から知ってはいて、D1 の美北の侵入の時にパッてらベロフの HID をパッてつけた、あれがたまんなくて。そこら辺までコピーしたんだね。一応したつもりです。で、その当時あの180ってまだいろいろ他にもいたと思うんだけど、はい、なぜこの板井くんのやつを選んだの？まず青が自分が好きっていうのが一番大きいかもしれないですね。あとは、まあ、当時やっぱ走ってる姿を見てて一番かっこよかったのかなと。やっぱ小口さんはまた別のなんか、なんていうんですかね、強さをこう、オーラが出てる怖さなんですけど、板井さんのはなんか車のかっこよさがこう引き出す。若いのにコメントがうまいね。いやいやいや、別にあげなくていいからね、大丈夫だよ。あとプロ撮り団体が多分2001年あったと思ったんですけど、お絵描き上手で二体さん出てきて、日光の裏散髪の3発目がこう落ちるんですよね。あれもたまんなくて、もう自分がこの週にしたいなって思ったと。僕の技量だとおそらくこの車乗りこなせないんですよ。足回りも新品に変えてて、これからやっていきたいこともあるので、小口さんに一度乗っていただいて、これからの参考にしたいので、ぜひ乗ってください。はい、あ、分かりました。じゃあちょっと借りて乗ります。間違いなく俺のレプリカだと思うんだけど、で、また男の子が乗ってるかと思ったら、こんな可愛らしい女の子が乗ってるの？どこまでレプリカにした？とりあえず外装止まりです。なぜわざわざこれ俺の車を選んでくれたのかな？私が車買うときに、もともともうこの車作りたいってことで180買ったんで買った時のまず目標で。 ありがとうございます。いくつなの？
今21になります。やっぱ走ってる姿は見たことないよね。見てない、生まれてないです。そうだよね。走った方はどこら辺まで？ぼちぼち走れるかなぐらい。せっかくだからなんか、うん、自分の昔みたくピシッと走ってもらいたいなと思うんですが、はい、学取り来年ちゃんと結果残したいなって思ってて。あ、そっか。で関東オールスターも出れれば出たい。頑張ってください、はい、でせっかくこの車綺麗に作ったんですけど、まだ私綺麗に横に向けられないので、よかったら乗ってかっこよく横に向けてもらえませんか？任せてください。ちょっと逃げちゃうね。そうです。ずっと振り返しもフロントが逃げ気味。はい、次はこれは上本仕様だね。軍曹仕様の。だけど上本ってあれ審査委員長だけど走ってるの知ってるの？知ってます、もちろん。おお、素晴らしい。聞いた？なんかレアだよ、かなり。で、君はいくつなの？自分26です。26でも軍曹走ってる時には生まれてないよね。小学校上がるぐらいですね。あ、そう。これはどこまでレプリカにしてあるの？これは、横のもともとスナミってロゴが入ってるところを自分のチーム名にして、うん、であとほとんどステッカーは一緒。中身とかは？神本さんのはスーちゃんなんですけど、うん、自分のはファイブバルブの NA。 おー、はい、ちょいちょい違うところあるけどかなりクリソツです。じゃあこの車なんか喋っておきたいこだわりのポイントってあります？はい、まあ、こっち2台もなんですけど、自分でステッカー作らせていただいて、でもそう当時の写真とかをこう見て精巧に作らせていただいてるんで。でさ、この V オープンのやつもこれも自分で作ったの？あ、作りました。本来はここ丸間だよ、丸間。学ぶさんの自分あのマサトって優しい人って書いてマサトって言うんで優しい。なるほどね。はい。もしかして本物があるんですか？本物あるならいただきたいです。ぜひ。できれば本物のがいい。本物がいいですね。もらいました。でなんかね、自分たちが走ってたようになんか車を作ってもらってすごく嬉しいし、逆に恥ずかしい気持ちもするんだけど、乗るとやっぱ本人たちの好みがあるからちょっと癖があったりそういうのはあるんだけど、もう結構もう今車が高いんで
綺麗に大事に乗ってください。最後にね、あの VOP のやつ、あれ多分ね、まだ今でも買えるらしいのよね。マネピンがちょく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 自分で切ってるらしいんでね、機械じゃないよ、手だよ手。どうしても欲しいっていう人は買ってください。お願いします。